バストアップ専門サロン MMM バストアップアンバサダーのミカです。今日は産後のバストについてお話ししたいと思います。私も出産経験者ですので、初めての授乳後は私のバストはどうなっちゃうんだろうって不安になりました。現在産後だという方、授乳中の方、これから出産を考えていらっしゃる方も、産後もバストをしぼませないためにぜひ参考にしてくださいね。ふとある時、バストしぼんでるかもって気づくんですよね。卒乳断乳後に胸がしぼんで垂れてしまったと悩んでいる方も少なくないですよね。一度垂れてしぼんでしまった胸は残念ながら元に戻すのは難しいというふうに言われています。でもできるならこれ以上しぼませたくないですよね。今回は産後しぼんでしまう原因について知っておきましょう。産後にバストがしぼむ原因、一つ目は妊娠から産後直後までバストは授乳の準備をして発達し、急激なサイズ変化でバストの皮膚も伸びてしまいます。授乳期の乳腺が発達していて、乳腺脂肪が多い時期は問題ありませんが、授乳する機会が減っていくと乳腺も衰退し、バスト周りを取り巻く脂肪も減っていきます。その結果、バスト周りの伸びた皮膚だけが戻ることなく伸びきったままの状態になってしまうんです。2つ目に、授乳時に引っ張られて垂れる。授乳する際に赤ちゃんが乳首を吸うことでバスト全体が引っ張られたり、授乳姿勢によっては赤ちゃんがバストの下から乳首を吸い引っ張られてしまいます。バストが垂れるのは授乳によってバストがさまざまな方向から引っ張られることも原因の一つなんです。寝かしつけの夜中の授乳にやってしまう寝乳にも注意してくださいね。バストが引っ張られることを少しでも和らげるためには、授乳枕やタオルを使用して赤ちゃんとバストの高さが同じようになるように授乳姿勢を意識してみてください。3つ目は、産後の授乳時には1日に何度も授乳するため、カップ付きのタンクトップやキャミソールなどバストを締め付けない楽な下着をつけている方が多いんですね。楽な下着はバストをホールドする力が弱く、正しく着用しないとバストの脂肪が流れてしまいます。授乳用ブラジャーでもバストラインを保ってくれる機能のものもありますので、後々のバストのことも考えて授乳ブラジャーを選びましょう。バストを支えるクーパー靭帯もバストをしっかりホールドしておかないと、バストの重みで伸びたり切れたりします。クーパー靭帯は一度損傷すると元に戻せないので注意ですよ。4つ目に、前かがみの姿勢でリンパの流れが悪くなるため、産後赤ちゃんのお世話には授乳、おむつ替え、抱っこなど前かがみになる姿勢が多くなります。前かがみの姿勢が続くとリンパや血流が悪くなりやすく、代謝が低下しやすくなります。背筋を伸ばして座って授乳をする、おむつ替えも高めのベビーベッドなどで行うようにすると前かがみになる機会を減らせますよ。最近ベビーカーを押しながらスマホを見ているママを見かけますけれども、ものすごく前かがみで姿勢が悪くなるのでやめましょうね。ということで、今日は産後のバストがしぼむ原因についてお伝えしました。可愛いベビちゃんのためなので、ママはなりふり構っていられないのが現状ですが、授乳期は一時期です。バストのお付き合いは一生続きます。後悔しないためにも、綺麗なママでいるためにも、今日お伝えした原因4つ意識してみてくださいね。次の動画では産後におすすめのバストアップ法をお伝えしていきますので、楽しみにしていてくださいね。最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画がお役に立ちましたら、高評価ボタンとチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。ではまたお会いしましょう。